本当にその大会、本当に、そうですね、結構、なんていうか、本当にいろんなところでやっぱり開催いただく、なんていうか、余地はやはりあるんじゃないかなとは思うんですけれど、そうですね、私としては、そうですね、鉄道が好きではあるので、なんていうか、例えば寝台列車の中であったり、ちょっと移動中だと駒が動いてしまうかもしれないですけど、そういったなんかところでもなんというか対局させていただく機会があればすごく嬉しいなというふうにも、思います。